抗え、この世界の運命に。約束のネバーラジオ。皆さんこんにちは。テレビアニメ約束のネバーランド、エマ役の諸星すみれです。フィル役の河野日和です。この番組はフジテレビの痛みのほかで放送中のテレビアニメ約束のネバーランドをより楽しめるハウスにリスナーの皆さんを閉じ込める禁断の箱庭ラジオです。イエーイ。はい、ということで昨日2月14日は約ネバ第6話のオンエアがありました、うん、ご覧になった皆さんきっとこう思ったことでしょう。ヒル、おまわまうまいかい。いや、ほんとよくない。この後ひよりちゃんにね責任を持って振り返っていただきたいと思います。さて、すでにお知らせしてます通り、来月3月20日に約束のネバーランドブルーレイ &DVD 第1巻が発売になります。やったー。公式サイトにアップされているジャケットイラスト見てくださったでしょうか。でしょうか。フィルを抱っこしているエマがドドンとありましたけど、お姉ちゃんの顔ですね、エマが。すごいと思った、なんだかなんかノーマンと、レイと二人でいるときはちょっと二人は幼く見えるときもあるけど、やっぱりお姉さんなんだな。お姉さんですよ、相変わらずフィルも可愛くって。いや可愛い。何に手を振ってるんだろうか、何に手を振っているんだろうか、二人の目の先には何があるんだろうか。キャーね、なんかちびっ子もいっぱいいるし、いっぱいいるし、可愛いジャケットですね。はい、第1巻には約ネバの第1話から第4話が収録されてるほか、完全生産限定版には豪華特典が盛りだくさんです、中でも私たちが一押しなのは、ボイスドラマ、グレイスフィールドハウス幽霊騒動っていうものが収録されているんですけど、これはもうね楽しかった。楽しかったね。楽しかったね。すごい、あの内容もボリューミーで、ね、何分って言ってます？45分。すごい長いと思って、みんな出てきますしね、ちびっ子たちも。いやこれはもうなんていうんですかね、こうハウスのこうちょっと穏やかな時間とかがこう好きな人にとってもうたまらない内容となっておりますね、ほっこりするよね。ほっこりする。なんか約ネバの本編のハラハラする感じとはちょっとまた違って、皆さん見ててきっと心が温かくなるような、ね、内容になってるんじゃないかなと、では幽霊騒動ですからね、どんな感じなのかはちょっと皆さん楽しみにしていただきたいなと思いますが、そしてもう一つがあの絵コンテ集っていうのが特製ブックレットに、入ってるんですけど、今ね私たちの手元にはね、鬼のなんか仮面、なんか着ぐるみを着てこれが配られていたらしくですね、ブルーレイ DVD 特典お試しブックが、この中にちらっと絵コンテとかも、もしかしたら入ってるかもしれないです。いやこのエンディングの絵コンテめちゃめちゃいいなと思って、綺麗だよね、なんかやっぱりその映像ではさ、その画面の中のものしか見れないから、こうどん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 映像が進んでいく感じだけど、絵コンテとかだとその全部がこう見れたりもするし、絵コンテだからこそある発見とかもきっとあるだろうし、ぜひ皆さんにもいろいろチェックしていただきたいなと思います。迫力がすごい、細かいしね、書いてあることとかいろいろすごいなと思います、気になってる。そして最後のやつ、がオーディオコメンタリーですね、音声特典が収録されておりますが、オーディオコメンタリーにはですね、私と内田さんと伊勢さんのフルスコア3人組とゲストをお迎えして収録しているんですけど、1話は私たち3人で、2話には海田優子さん、3話は藤田奈緒さん、4話には凛さんをお迎えしておりまして、多分この後もどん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 ゲストの方来ていただくんじゃないかなと思うんですけど、いやーやっぱりいろんなお話が聞けるのですごく楽しくって、CM を挟んでない分、ちょっとやっぱ短いんですよね、時間が。だからなんかもっと話したいのにって毎回すごい思うんですけど、とても濃い内容になっていると思うし、すごく盛り上がって皆さんお話できてるので、ぜひいつか見たい見たい見たい、きっとフィルもいつか来るんじゃないかなって。いいんですか、思ってるんだけど、多分来てくれるかな。呼ばれたい
いつかフィルともいろんなお話をあのしたいなと思うので、皆様も楽しみにしていてください。ね、さあこの後は昨日の役ネバをプレイバックフィルを侮ってくれちゃ困りますぜ。約束のネバーラジオ、どうぞエンディングまでお付き合いください。約束のネバーラジオ。それでは今週も行きましょう。おさらいのネバーランド。昨日放送された約束のネバーランド第6話をノータイムラグで復習します。ここからネタバレがたっぷりなので、まだ6話を見てないという方は再生カーソルをネバーっと先に進めてくださいね。毎回いろいろ変わってきて面白い。私は楽しみでもあります。楽しい、ね、先週ね、イザベラの書斎で絶体絶命を迎えたドンとギルダ。あ、そうでした。ドアを開けて中に入ってきた人物はなんとまさかのフィルでした。本当だよ、もうお前かよだよ。びっくりした。びっくりしたよ。でもね、安心した。やっぱりママじゃなくてよかったなって思った。よかった、ほんとに。びっくりしちゃった。そう、ナイラとね、うん、エウゲンとかくれんぼしててね、うん、そう、うん、渾身のツッコミ、エマのね、お前かよそのままね。ほんとだよ、ここでも来ましたよ。私の心の中で心の中でツッコみました。ごちそうさまです、うん、聞けました。ね、で一方、うん、エマ、ノーマン、レイは逃げ道の下見を模索中でして、うん、農園の周りの情報収集を開始します、うん、するとエマが突然紹介したい人がいますと意味深な発言。お嫁に行ってしまう、ね、お嫁に行くような発言をしてましたけど、うん、その人物とはウィリアム・ミネルバさん、うん、図書室にあるいくつかの本に同じフクロウのスタンプの蔵書表が貼られていることに気づき、うん、それがウィリアム・ミネルバさんの本だったことを指していたのです。しかもフクロウを囲む円が不規則に途切れていることが判明、うん、エマたちはこのギミックがモールス符号であると考えます。すると浮かび上がるラン、ダウト、デンジャー、モンスター、ファームなどのメッセージ、うん、エマたちは本の持ち主であってウィリアム・ミネルバさんが外の世界から子供たちを助けようとしてくれているのではと希望を見出したのでした。これはもう熱い展開ですよね。熱い展開でしたね。すごいよ、ね、あくまで、まあ、憶測の域ですけれども、うん、エマたちにとっては蜘蛛の糸という、ね、うん、ことですが、うん、ひよりちゃんはその蜘蛛の糸に助けられたことってあったりしますか？蜘蛛の糸ですか？うん、まあやっぱり小さい頃の話になるんですけど、うん、もう大人なのでそんなことはないんですけどね、うん、あのトイレに入った時に、あら髪がない！あるあるみたいになった時にね、うん、あのやっぱりこうお母さんがいつでももうハンカチとティッシュを持ち歩きなさいと、レニーのたしなみよっつって、うん、なんかこう持ち歩かせてくれていたので、あ、なんとかなったって言ってなんかこうね、でも多分本当は流しちゃいけないんですよね、なんか水に溶けないんですとかね、なんか蜘蛛の糸みたいなそんなしょうもないエピソードしかないと。でもね、流せるティッシュとかだからね、あれ流せるティッシュだったかな、あれ、そういうもの、そんな気がしてきた、うん、そういうの買って持っておくことが、ね、そう大事大事。そう、しかも流せるティッシュなら、うん、ほら最悪さ、なんかポッケの中にさ入れっぱなしでさ、こう洗濯とかしててもきっとあれそうならないんじゃないどうだろう、それはならないんじゃないかななんか床から自然に帰ったりしませんかね。何ですかね。自然に洗濯機から自然に帰るの。もうそっかそっか、そうですね。初めての蜘蛛の糸は。私はありますか。蜘蛛の糸ね、うん、なんかあんまないんだけどね。うん、なんだ、でもお母さんはやっぱりいつでも蜘蛛の糸だよねっていう。わかる。そう、まあ、そう、宿題とかに追われて、うん、もうどこから手をつけていいかわかんないとかなった時に。うんうん、こそっとね、お母さんのところにその宿題をこう持っていくと、うん、手伝ってあげるよって言って一緒にこうやってくれたりするので、うん、本当私にとってはもうお母さんが蜘蛛の糸超いい話だ。でもそのティッシュの件もね、やっぱお母さんからのお伝えだったわけですし、うんうん、ミレちゃんの部分だけ使われないかなそんなことは許されませんよ。どうですか、働いてますよみんな、しっかり使わせていただきますはい、
ね、この仮説にたどり着いたエマに感心するノーマンとレイですが、はい、エマがフィルが見つけて教えてくれたなとびっくり発言。フィル大活躍です。デレデレしてる。デレデレしてるけど、まあフィルはね、うん、セリフこそないシーンではありましたけど、うん、ヒョリちゃんは内心とまんざらでもない心境だったのでは。まあやっぱりいつも遊んでくれる大好きなエマがそういう風になんかまあ褒めてくれたりだとか、あ、エマの役に立てている、フィルやったねみたいな、もうちょっとね喜びがあった、ね、いやフィルでもほんとなんか底知れない感じありますよ ね頭いいなって思う。瞳は何を見ているんですかね。ね、まっすぐな瞳が、まあ一時期は内通者疑惑出てるぐらいでしたし、ね、しかもなんか前回はあれですよね、あの連れて出るのはドンとギルダまで完全に見捨てられちゃってたけど、かと思えばなんかこうかくれんぼしてたなみたいな、お前かよみたいな。いやでもなんかいいところを見せられましたね。はい、フィル頑張ってくれました。賢い子なんですね。その頃ドンとギルダはさらなる隠密行動を進行中、大胆にもイザベラからマスターキーを盗み、例の隠し部屋への侵入に成功します。大胆。そこで見つけてしまったコニーのリトルバーニー、それだけでなく部屋を埋め尽くすハウスを去った子供たちが大事にしていたおもちゃの数々、ドンたちはコニーの顛末を嫌でも突きつけられてしまったのです。エマたちに真実を隠され、信じてもらえなかったことに憤るドン、一時は一触即発、まあ、というか殴り合いの喧嘩になった、なりましたね。5人でしたが、お互いの思いを打ち明け、改めて力を合わせることを誓います。私、うん、あのネバーランドのスタンプを持ってるんですよ。 LINE のスタンプを、うん、私も持ってる。そうそう、あれでね、あのドンの悔しいっていうスタンプがあって、あれ送るたびにもうあの声、ドンの声が再生されちゃうんですよ、うん、悔しい、もう今私はこの気持ちで送ってるんだみたいな。おすすめです本当に LINE スタンプ。 LINE スタンプいいよね。いいよね、あれすごい使い勝手がいいよね。じゃなんかそのスタンプ使うたびにやっぱりそのシーンがこう蘇ってきちゃうから、ね、ドンのシーンとか本当見てて胸がギュッてなったし、 あそこのシーンね、植木さんのお芝居も本当引き迫る感じがあって、うん、すごく良かったなと、5人の心の距離がね近くなったシーンだなと思いましたけど、ね、うん、私とひよりちゃんの心の距離もね、もうね、急くっついちゃってるよね。もうくっついちゃってるよ、うん、もうキュッて感じ。この間も焼肉に、うん、そう念願のね行けました。やった、ありがとうございました。美味しかったね。美味しかった、とっても楽しかった、うんうん、なんかあの壺の中にめっちゃ長いお肉が入ってるやつ食べたんですけど、うんうんうん、それをこうベローンって揚げてるひよりちゃんのあの顔が忘れられなくって、いやすっごいキラキラしていて、超楽しかった。初めての共同作業もしたね、うん、一緒にこうやってお肉切ってね、ここからが始まりだ、うん、初めての共同作業だって。頼もしかった、すみれちゃん。いやいやいや、いろんなお話もできたし、ね、いやまたぜひご飯行きたい、うん、行きましょう、ね、ありがとう、はい、ありがとうございます、うん、そんな感じで事態は一件落着、うん、と思いきやレイに対して本当に全員で逃げてくれるか不安を漏らすエマ、そうだよ、うん、内心言葉に詰まりながら眺めるノーマンは誰もいない子供部屋で何かを発見します。当のレイはイザベラにノーマンがママを殺そうとしていると密告、うん、極めつけは脱出計画5人衆の前に姿を現したクローネ、警戒に身を固くした瞬間発せられた言葉、私と組まない、不気味な笑みを携えてストーリーは第7話に続きます。すごいなんか今すごい劇場みたいな感じがする。もう熱がこもっちゃう、日和劇場見た気がするねえ、いやーまさかのクローネさんからの発言が見ちゃったですよねえ、いや怖い、あのね瞬間がもう、うーん、一体どうなるのでしょうか。すべては7話ね、7話ぜひ皆様ご覧ください。うん、ではではここでリスナーさんから届いた GF メールをご紹介していきましょう。はい、ネバラジネームえとこさんからのメールです。諸星さん、河野さん、こんばんは。こんばんは。以前ノーマン派かレイ派かのお話ときめきながら聞き入ってしまいました。私自身迷いながらもノーマン派です。漫画での好きだから
エマには笑っていてほしいんだ。で、ときめきかけ、アニメで完全に心を打ち抜かれました。それ以来、ノーマンが出るたびにドキドキです。私の場合、日常でドキドキすることなんて、うっかりやらかしたときくらいなのですが、皆さんは最近何かドキドキしたエピソードありますか？ほう、はあ、ドキドキしたエピソード。これはね、どっちで行こうかなっていうのが。どっちで行こうかなとは。どっちで行こうかなっていうのが。両方聞きたい。両方聞きたい？両方聞きたい？で、やっぱ綺麗な方から。綺麗な方から。綺麗な方から先に。綺麗な方と汚い方があるの？そう、あの、最悪ほら、ね、もうちょくちょくしてもらえるかもしれないから、一回話しておこうと思って。聞きたい。あの、コンビニの店員さんがかっこいいっていう経験を初めてしまして、あの、今までその、コンビニになんかあんまりこう、寄って、ってなくて、なんか通うってことがなくて、何かのお店に、うん、で、なんかこう、お昼ご飯をこう、コンビニとかで買うようになって、うん、あ、かっこいい店員さんがいると思って、今日はあの店員さんいるかないないかなとかこう、なんか、こう、考えながらコンビニに行って、あ、今日はいらっしゃったと思って、なんか、キャッてなるのが最近のへドキドキなエピソード。なんかそれ、漫画の中にありそうな感じ。本当？え、でもそういうのがあったらすごい、なんかモチベーション上がるよね。一日上がる、上がる、上がる。いいね、やっぱり。綺麗なものとかね、かっこいいものとか。うん、すごい、いいドキドキ。いいドキドキ。いいドキドキ。うん。もう一個。もう一個は、とても急いでいたんです、その日私は。うん、とても急いでいて、やばい、うん、早く電車に乗らなきゃと思って、うん、あーってこう、ホームにバーって降りてきて、うん、もう次の電車何分だろうって思って、こう、うん、電光掲示板をこうやって見ようとひょってこうした瞬間に通過電車がパーンって来て、うん、この時近くにいた駅員さんに危ないですよって言われた。最近あったドキドキ。あ、それはヒヤッとするね。ヒヤッとする。ヒヤッとする。ドキドキするし、なんならなんか吊り橋効果でちょっと駅員さんにドキッてした。私のこと案じてくれてると思って、通過電車から守ってくれようとしてんだと思って、ちょっとドキッてしちゃいましたね。すみません、今回。そんなところで。ね、どう、すみれちゃんもある、私、うん、でもなんかそのヒヤッとしたドキドキは、なんか最近、うん、階段を登れなくなって。階段を登れなくなったというか、下れなくなったも一緒なんだけど、なんか段数がわからなくなっちゃうんだよね。重症ですね。なんだかよくわからないんだけど、うん、こう歩いてても、うん、こうなんかスカッとなる時が結構あって、危ない危ない。ね、うん、なんかその時はちょっとヒヤッとする、うん、まあなんかねドキドキがあるけど、うん、あとね、うん、あの私まだ綺麗な方のドキドキ、聞きたい聞きたい、綺麗な方のドキドキで言うと、うんうん、あのこの間あるタピオカ屋さんに行ったら、うん、ドアから、うん、私の大好きなモデルさんが入ってきて、はぁと思って、うん、私そういう自分の好きな芸能人の方とかに偶然その街中とかで会うのが初めてだったから、うん、どうすればいいんだろうって思ったんだけど、うん、まあ、結局声はかけられず、うん、こうそばからこうずっと見るだけの時間だったんだけど、なんかものすごく幸せな時間で、甘酸っぱい。しかもなんか私がトイレに入って、で、出たところに、その方がいて、キャー！あ、私、どうしようみたいな。私が入ったトイレに、何を言っているの？これ一回もらったし、なんか、シュッシュとかした方が、でも、すごいよ。もうすごいことだよ、それは。そう思って。そうだよ。それはすごいね、ドキドキした。顔真っ赤だよ、すみれちゃん。みんなに見せてあげたいよ。こんなに可愛いすみれちゃん。でもね、トイレの話はしない方が良かったかもしれない。いや、いいと思う、いいと思う。なんか、新たな一面が見えた。可愛い。めっちゃ顔真っ赤。恥ずかしい。熱い。次行こう、次。次行こう。オッケーオッケー。メールありがとうございました。ありがとうございました。はい、続いて。うん。ネバラジネーム、ポルックスさんからのメールです。うん、ありがとうございます。諸星さん、河野さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。
友達の勧めで役ネバを見始めたのですが、うん、どの話もドキドキの展開でハマっちゃいました。4話ではレイが内通者だと分かり、とっても驚きました、うん、これからどうなるのかなと今から楽しみにしています、うん、ところでお二人はこれがあるから1週間頑張れるというものはありますか、うん、私は役ネバがあるから1週間頑張れています。嬉しい、お返事待ってます。嬉しい、お返事待ってます。もう文から漂う、もうこのういういういしさ、うん、3つつけます。うれしい。これがあるから1週間頑張れるというもの、なんだろうね。金曜日かな。あー、わかる。金曜日の夜幸せだよね。ね、金曜日の夜があるから頑張れる。でも本当にネバラジは、あ、ネバラジというかネバラジもそうだし、うん、ネバーランドも、うん、なんかあの収録の予定が立つたびに、あ、なんかあと1日で収録だとか台本見てみたりとか、なんかこう今回どんな話しようかなとかこう考えると、うん、やっぱりワクワクする。確かに、うん、なんかそのネバーラジの台本とかがこう最初にこう送られてきて、いろいろ見てるときに、うん、あ、何の話しようかなとか、うんうんうん、あ、こんなメール来てるとか、うん、ね、テンセカンズルーム頑張ろうとか、そう、毎回いろいろそれで考えてる時間が私も本当楽しくって、ね、確かにこのネバラジとか、うん、ネバーランドの収録とか楽しみに、うん、うん、生きてる感じはあります。いや、嬉しいね。なんか私もそういう風にアニメで一週間頑張れるっていう経験がすごいわかるから、うん、なんかとっても嬉しい。ね、本当皆さんにとってね、そういう存在になれてるっていうことが本当に嬉しい。感動してしまう。うん、これからも楽しみにしててください。はい、頑張ります。ありがとうございます。今回のメールは以上です。はい。この番組では役ネバのご意見、ご感想はもちろん、私たちへの疑問、質問、応援、激励などなどメッセージをお待ちしています。役ネバ公式サイトのメールフォームから送ってくださいね。お待ちしてまーす。ラストは10秒でスコアに挑め、テンセカンズテストルーム。回答時間わずか10秒のテストに励んでいるハウスの子供たちのように、私たちも様々な10秒テストにチャレンジしていきます。採点は減点方式、フルスコアの300点を持ち点に、毎回のテスト結果から番組スタッフが何点減点するかを決定していきます。はい。スコアが0点になると出荷に値する何かが待ち受けています。これ最近考えたんですけど、うん、出荷に値する何かって、うん、ラジオの首だったりしませんかね。ちょっと私恐れてるんですけど、あの、そうなるとやっぱり心意気も変わってくるというか、あ、そんなことってないですよね、大丈夫ですよね。ちょっと待って、首かしげてるよ、めちゃめちゃ。なんで遠いところを見るんですか。え、やばいね、ちょっと気持ちちゃんと入れていかないと、本気度が変わってくるよ。やる気持ってやっていきましょう。現在のスコアは、うん、すみれちゃんが260点、はい、そして私が200点です。あれ、なんか前回だいぶ削られてたよね。なんかちょっとやばいよ ね、出荷に近づいてるような気がしているけど、まあぜひ加点を ね今日で取り返せるかもしれない、狙っていきたいと思います。思います。そして今回挑むテストはこちらです。ブシュ縛り漢字テスト。こちらはネバラジネームハチさんからいただきました。ありがとうございます。すみれちゃん、ひゅりちゃん、こんにちは。こんにちは。私にはもうすぐ80歳になる祖母がいるのですが、とても漢字に強くて、お題になる部首を一つ決めるとその漢字をスラスラ言えます。例えば奇変の漢字はと聞くと、祖母は間違いなく50個以上言えるんです。お二人はどれくらい言えますか？ちなみに私はここくらいでした。これからもアニメ期待してます。頑張ってくださいとのことです。へぇ、50個ってすごい。50個、そんなに漢字ってあるんだ。でもなんか確かにそうだよね、私ね、そんなに漢字あるんだ、ね、5個ぐらいでしたって、でもすごいよね。5個でもすごいよね。10秒だもんな、しかもな、ね、
今回はテスト前に発表される部首の漢字を10秒でいくつ書けるかがルールになります。まあ、小学校の頃漢字テストとかありましたか？ありました。私もありました。うん、得意でした？割と得意な方だったかと思いますけど、すみれちゃんは？あ、でも私も割と覚える系は得意だったので、漢字テストとかは割と毎回満点に近い感じで取れてた記憶がありましたけど、なんか、書くの苦手とかあった、覚えるの大変とか。なんか、あのね、覚えるのが大変とかじゃなくって、普通に書くのが難しいなって思ってた感じは、飛ぶっていう字が。待って、もう、全く同じこと言おうと思ってたんだけど。本当？やっぱみんな共通で思うのかな。あの漢字ってものすごく、書き順とかもそうだけどさ、バランスとか、すっごい難しいなと思って。書き順がどうしても覚えられないんだよね。ねちょっと黙っちゃった、黙っちゃった。超感出たけど、急に。わかるよね覚えられないんだよね。覚えられないんだよね。そう。確かに。ねえ。なんだか、漢字か。でもね、久しくさ、そんな漢字をさ、書くとかさ、いっぱいあげるってないから、そう。ちょっとドキドキしちゃう ね。スマホで打ったりとか、パソコン使っちゃったりとかするから、読めるけど書けないっていう漢字、めちゃめちゃ多いし、ちょっと、今回できるかなー、私、不安がちょっとあるんだけど、きょうりちゃんはどう？私、私はね、もう、意気込み的な。とてもね、なんかいける気がします。本当？うん。え、本当？じゃあひよりちゃんから行ってみる？全然いいよ。本当に？いける気がする。もう。よし。じゃあどうなんだろう。ひよりちゃんからやってみますか？はい。お願いします。ぜひ。準備は大丈夫ですか？あ、はい。なるほど。なるほど。ここに紙が目の前にあるね。じゃあお題を選ぶんですね。紙を引いて選んでください。じゃあこっち。よし。よし。続く。新葉。これはもうね、結構いけますよ。いける気がします？はい。じゃあ、それでは行きましょう。ひよりちゃんのブッシュ縛り漢字テスト、よーい、はじめ！よし。書いてます、書いてます。早い早い。これでしょ。なんかこんなもん。また、終わりました。最後ちょっと間違えちゃったのかな。じゃあ何個かけたか。みち。となんか途中のと。そして込めるとかのなんか込める。三個。おお。もすごくないですか？10秒で三個ですよ。最後は何を書こうですか？これ最後。なんか入る。じゃないですか、こう込めるっていう字は、入るがあるなら人もあったんじゃないかと思ったんですけど、なんかでもそれっぽさ、なんかスキーしてる人みたいじゃないですか、スイーあ、本当だ、滑ってる人みたい。なんか新尿のこの下の部分をね、人が滑ってる、人が滑ってるみたいな。滑ってる作ったよ、この10セカンドテストルームで。これもね、きっと加点ポイントになる。やばい、いや前回学んだんだ、余計なことあまり言ってください。そう、謙虚な気持ちで。謙虚な気持ちで。はい、3個書かせていただきました。いやー。こんな感じなんですけどもね、すみれちゃんは。私ね、私行くよ。じゃあ、お題を引きまーす。お願いします。ドン。ドン。竹冠。ほー、なかなか。竹冠。難易度高いのでは？おー。おー。いや、すっごい考えてる、頭の中で。竹冠。竹冠。準備はよろしいですか？はい。はい、それでは、高校のすみれちゃん、お願いします。よーい、はじめ！書いてます。これでしょ？あ、やっぱりね。いいペースですよ。え、待って、ちょっと待って。出てこなかった。あ、はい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 。いいですよ、いいですよ。はいはいはい。ちょっとじゃあ読んでいただいて。はい。箱。ああ、いいね、いいね。筆。いいね、いいね。うん。終わり。いや、思ったよりなんか出なかったわ。すみれちゃんの結果、じゃあ2個。2個。ってことで。うん。2個。はあ。2個だよ。2個だけど。筆箱。だね。あ、そう。それ。すげえ輝いた目で見てるけど、そう、やっぱり、まあそこにも面白さを持たせたい。
漢字を書くだけじゃなくって、そこに、あ、筆箱じゃんっていう発見を持たせたくって、この二つを選んだ。なるほど。さすがすみれさんやで、やっぱり。ね。箱から書いてる。確かに。え、それもやっぱこだわりこだわり、こだわり。最初には、やっぱり、あの、分からせないよっていう。もうどんどんしどろもどろになっていきますね。でもスタッフさんたちのね、なんか顔がちょっとなんかお前たち何言ってんみたいな。いやいやいや、でもこれはきっとね、そうそう、もう大逆転のチャンスですよ。あー、どうだろうな。じゃあもう聞いていきましょうかね、スタッフさんに。うん。それでは、番組スタッフの皆さん、今回の部首縛り漢字テストを踏まえたテストの減点数を教えてください。お願いします。お、やったー。これはじゃあちょっとお伝えしますと、はい、速報です。なんと、です、諸星すみれ選手、はい、200、なんて言うんでしたっけ。ごめんなさい。マイナス10点で、250点。そして、この選手、はい、30点加点で、230点です、はい、やったー。やっぱり初めての加点じゃないですか。あれからやっぱスキーみたいなやつが決め手ですかね。やっぱそうそうって言ってる。確かに。そうだよ。漢字を作るってなかなかできないし。そっか。一瞬ヒヤッとしたらやっぱり、やっぱ余計なこと言っちゃったって思ったんだけど。やっぱりそういう粘りがちっていうパターンもあるんだな。なんかね、スキーっていう感じになりませんからね。それで、ね、ルビ触れませんか。ならないでしょって言われてね。厳しいな。よかった。これでちょっとやっぱりね、出荷から遠のきました。うん、でもこれ面白いな。ね。なんか普段ちょっと、暇な時とかにやってみたい。ね、脳トレになりそう。あんまりね、その漢字をこういっぱい思い出すって機会もないし。ね、いやこれ楽しかったね。楽しかった。うん。いやで、今日のテストで、諸星の持ち点が250点。うん、そして、河野の持ち点が230点になりました。はい。この調子でもうフルスコアに戻っていきたい。そうだね。ここからどんどん加点していって、ね。300点に戻していきたい。ね。うん。きっといけるさ。いけるさ。頑張ろう。頑張ろう。よし。はい。このコーナーではリスナーの皆さんから10秒でできるテストのお題を募集しています。メールフォームからいつでも送ってください。次回も私たちの10秒ポテンシャルにご期待あれ。10セカンズテストルームでした。お送りしてきました約束のネバーラジオ、エンディングのお時間です。はい、はい、今日も盛りだくさんだったね。盛りだくさんでしたね。そう、楽しかったよ。楽しかった。いやー、10セカンズテストルームもね、加点があり、点があり、うん、今日ね、あのブルーレイの宣伝もなんか、ね、超絶好調だったよ。ね、絶好調だったね。絶好調だった。いっぱい宣伝もできたし、うん、皆さんにね、いろいろ楽しみなことをお伝えできたんじゃないかなと思います、うんうん、ここで約ネバからお知らせです。オープニングでもお伝えしました通り、約束のネバーランドブルーレイ &DVD 第1巻が3月20日発売になります。完全生産限定版はデミズポスカ先生書き下ろしボックスやサウンドトラック CD、 ボイスドラマ、特製ブックレットにオーディオコメンタリーなど豪華特典満載です。ぜひお手に取って何度でも約ネバをご覧ください。またスクラップが手掛けるリアル脱出ゲームとテレビアニメ約束のネバーランドがコラボレーションしたイベント、偽りのネバーランドからの脱出が3月から全国で順次開催されます。ただいまチケット一般発売中です。詳しくは公式サイトをチェックしてください。改めてテレビアニメ約束のネバーランドは毎週木曜日24時55分からフジテレビの痛みのほかで放送中です。Amazon プライムビデオでは毎週木曜の深夜から最新話数が配信されています。第1話はプライム会員でない方もご覧いただけますので、まだ見てないっていう方はぜひアクセスしてください。次回のネバラジは2月22日金曜日、第7話放送翌日の更新です。アニメと合わせてラジオもチェックしてくださいね。それでは次回も運命に抗っていきましょう。ここまでのお相手は約束のネバーランド、エマ役の諸星すみれと、フィレ役の河野日和でした。バイバーイ。